よ、ご機嫌です。こんにちは。こんにちは。こんにちは。はい、こんにちは。こんにちは。皆さん、ご機嫌よ。ご機嫌よ。こんにちは。お昼休みかな。うん。うん、ね、ちょうど、ね、戻るギリギリ。飯。あ、飯時間。あ、そうか。1時に。あ、お疲れ様です。お疲れ様です。うん。僕も頑張りましょう。ね。ほら。締めだから。最後に。ということでね。お。はい、最新内容としては、うん、アルバムがね、うん、今日の12時から予約開始しました。よいしょ。今日の12時から11月13日発売、うん、はい、うん、はい、うん、いやオリジナルアルバムは久しぶりですね。フルオリジナル全曲新曲、うん、おお10曲入りね。お疲れ様でした。僕からお疲れ様でした。お疲れ様でした。まだ終わってないから。まだ終わってない。そうだね。うそ。ごめんごめん。絶賛制作中。11月13発売予定にしといてもらった方がいい。ダメだ。そこはもう決まっちゃってます。ごめんなさい。なんかできるか。大丈夫。頑張ります。やることあるからやるし。なんか差し入れとかも。差し入れは欲しいかも。あ、そうだ。あとは。あれですね、どんな内容になりそうですか。もうさっき出た情報でいうとプロデューサー、うん、クリエイター、うん、これはもうあの、うん、皆さんの元に情報いってると思いますけど、うん、まあ日本で初じゃないですか、こんだけのトップクリエイターが。すごいね、うん、これはもううなる感覚で、だからいい意味で本当に新しい、本当に今まで新しい3代目が結構行ってきたと思いますけども、分かりやすく、音楽面で新しい三代目を見せるんじゃないかと思っております、うん、さっきね、プロデューサー陣が発表されましたけど、うん、多分ね、まあ皆さん知らないっていう方ももしかしたらいるかもしれないから、うん、ぜひ名前検索して、うん、いろいろその人たち音楽聴いてみると、あ、これもその人たちなんだみたいな、あ、いっぱいあると思うんで、うん、そうですね、本当にヒット曲もそうですけど、本当に今の時代のトップの人たちですよね、うん、ニュースしてくれたのも、うん、すごい。全然曲もね、新しいですよね、だいぶ。いや、本当だいぶ新しい感じですけど、うん、結構挑戦ばかり、うん、でもなんかそれを引っ提げてのね、11月16日からのドームツアーになるんで、すごい。そうだね、13に出て16だから10曲新曲だから、うん、相当新しいライブになりますよね。そうだね、うん、すごいよね。初日来る人は3日間ぐらいしか聞き込めない。そうだね。3日間もうずっとさすら聞かない。うん。確かに忙しいかもしれないね。大体既存曲がね、うん、アルバム今まで入ってたけど、そうだね、全曲新曲だからもう、うん、ガラッと変わります。忙しくしてください。忙しく。大丈夫。歌詞覚えられる？大丈夫。いや、そこうまいから。そこちょっとね。でかいカンペ出そう。踊りなさいよ。違う人にやるとしても。でも10曲、まあ、俺らもそうだけどさ、10曲、ああ確かに振り返って確かに。そうだね。確かにそうだわ。結構やばいよ。結構やばいね。でっかいカンペ出してもらう。振り付け。振り付け前の。マジだね。24時間テレビ。スバルの人みたいな。いいよね。あんな人いるんだ。あれすごかったね。あれすごかった。あれちょっと自分。俺たちわかんないけど。確かに。あれすごかった。超裏側。確かに振りも本当そうだね。そうだね、覚えるの結構デビュー以来ぐらいだけど、いや、いいね、新鮮で、いや、なんかいいよ、フレッシュな感じ、初心に帰ってね、気合入るわ、ワクワクするぞ、3デー目ね、あれですよね、ライブは3代目史上最大の、なんですか、もう言えねえ、あ、言えないね、最大の、すごいネタバレしそうになるじゃん。ありますから、ぜひ、最大の最大の最大の身長でいくと最大の身長でいくと、これ何なんだろう、数値でかくて、俺、去年からまだ1センチ伸びてます。何なんだよ、最大の身長でいくと、でけえ最大のでかいから、でけえ、相当気合入ってんだそれ。すごいね、身長伸ばすってね、体重で身長伸ばす、体重落とすより難しいから、
ランペはね、減量したけど、俺は身長上げてる。すげえ、逆に増やした方ね。そしてアルバムはメイト版もあると。メイト版、もう頼むよ。何がついてるんですか。得点も言っちゃっていい。これいいですか。点いいですね。これ OK。 点ライドカバー付き、あのフードのやつ、可愛いやつね。可愛いよ、あれ可愛いよね。あれいいね。だからあれですね、あのツアーには引き続き僕らのペンライト持ってきていただいて、それにつけるカバーがメイトバーについてくるということなので、はい、ぜひ。何だと得点情報、それはちょっとね、あの、はい、ホームページを見ていただいて、はい、11月13日リリース、だ11月13日までに多分新曲もね、多分なね、あの公開できると思う。そうか、そうね、いろんな、今年はもう楽しみしか残ってないわ。あとはテレビも出演していく方向ですね。ですね。出るよ、出るよ。忙しいな。出るよ。忙しいぜ。忙しいよ。みんな忙しいでしょ。もう仕事戻る時間。ランチタイム終わり。今どんな感じなんだよ。なんかギリギリまでこうやって見て。今日も平日？平日？平日だよ。みんな本当に仕事、あれ仕事です。仕事じゃん。語源始まんない？そうそう。移動したい。語源が始まるんだよ。移動教室。ちょうどでも眠い時間じゃない？眠い時間だよね。飯食っちゃってね。5時間目ってなんであんな眠いんだ。ね。この後それが理科、数学とかだったら終わりだね。うわ、ここ理系全部。はい、すいません。この後アップする写真撮ろうよ。お、ああ、それでしょ。うん。今、何かの自撮りで撮ってる。おしゃれ。おしゃれ。おしゃれ。新しい。あの棒のやつ。うん。これぐらいから。包丁だ。自撮りといえば。現状ね、ざわざわしてるぞ。ざわざわしてるぞ。どうしたどうした。これ多分間に合わないな。まあ後でやろう。後でやろう。後でやろう。じゃあこんな感じですか。はい。結構もうこれ取るか。どうも。あ、いいね。じゃあもう。ジャンちゃんがいつも。来た。はい。行くよ。はい、チーズ。はい、はい、どこでいいのか。これ、どこもしますよ。皆さん、お仕事頑張ってください。頑張ってね。アルバム、よろしくお願いします。またね。さあ、待ってますよ。皆さん、待ってます。最大の身長でいきます。全員。